ないのもう別にまだ今日はしてません。しましただっけ。今うちら右側に進んだはずだよ。どうやって帰るの？嫌だったらさ。大概やん、最初顔見てさ、最初顔見て振り返って見てもうーってやってくるわけ。逃げてる逃げてる。追いつけるのがいいじゃん。
毎週もらいに行く。病院ってあれだよ。プライベートが KDDI で